おはようございます。小豆島の漁師浜湯です。見てわかる通りですね、もう真正面から見たら出ぶかが止まりません。まあ、言い訳するとやっぱ撮影と、まあ、正月を明けたということでかなり食って太ってしまいました。というわけでダイエットを始めたいと思います。というわけで今日は1日食べまくりたいと思います。って思うじゃないですか。なんで1日食べまくるかというとですね、僕のダイエット方法は週に1回好きなものを好きなだけ食べるというですね、まあ俗に言うチートデーみたいな、そんなところをまあ前からやる、まあ痩せようと思った時にはやっていて、実際それで痩せることはできてます。でまあ一応僕本当太りやすくて、太ってた時の写真がこちらです。すごく太ってますでしょ。小学校6年生時ぐらいかな、痩せてた時の写真がこちらですね。まあこれぐらい22歳ぐらいの頃なんですけど、あ23ぐらいかな、これぐらい目指して頑張っていきたいと思います。じゃあ早速食いに行きましょう。レッツゴー。じゃあね、マダラちゃん、バイバイ。行ってくるよ。かわいい。はい、じゃあ出かけたいと思います。僕靴もね1足しか持ってないのでもうボロボロですね。あともう一個はこのクロックスです。そろそろ買い替えないとダメですねと思いながら入っていきます。はい、じゃあ行きたいと思います。はい、宇都宮フェリーに着きました。この宇都宮フェリーというのはですね、小豆島と高松を結ぶ4つの航路のうちの1つです。そしてこれが、保有する船ブルーラインでございます。かっこいいですね。おはようございます。ありがとうございました。じゃあ船に乗っていきたいと思います。はい、じゃあ高松駅にやってきました。今からね、チケットを買ってマリンライナーに乗って岡山に行きたいと思います。年齢確認をお願い。身分証明書の提示を。まもなく発車いたします。はい、じゃあ岡山駅に到着しました。今からちょっとお店を探していきたいと思います。はい、じゃあ岡山イオンにやってきました。たくさん美味しそうなご飯屋さんがありそうです。
はい、岡山は前飲んだので、ちょっと倉敷に移動したいと思います。はい、じゃあね、今倉敷の居酒屋探して歩いております。いいとこあるでしょうか。天一です。ここに入ってみたいと思います。美味しそうですね。お、日本酒もいっぱいあります。はい、メニュー表はこんな感じで、なんかね、本日のおすすめクジラの刺身、サハラのウニ焼き、めっちゃ気になるものがたくさんありますね。ビールとお通しの、魚の南蛮漬けかな、めっちゃ美味しそう。あ、最高。南蛮漬けもめちゃくちゃ美味しそう。はい、カキフライが来ました。めちゃくちゃ美味しそうです。神。はい、さらに餃子とこちらハイボール。じゃあレンコン団子のあんかけが来ました。オープン。うわー、シャレオツやな。めっちゃうまっ。うん、すいません。ワインに合うチーズって何ですか？ワインに合うチーズですか？少々お待ちください。聞いてまいります。あ、わかる。あ、やっぱこのラクレットっていうやつでいいです。ラクレット、はい、かしこまりました。どれにしようかな。フェアボーレーなんとかなんとかのグラスで。グラス、かしこまりました。はい、お願いします。
はい、じゃあ最後に締めを探していきたいと思います。はい、かなりね飲んで食ってお腹いっぱいです。でもまあもうちょっと飲んで食べたいと思います。レッツゴはい、じゃあ残りもこれらを食して寝ます。おやすみ。はい、じゃあ帰ってきました。最後にね、僕の週1バカ食いダイエットについて説明したいと思います。とりあえず1、まず週に1回めちゃくちゃ食べる。中途半端じゃなくてもうほんと4000キロカロリーぐらい、まあ、いわゆるチートデーを作る。で2、それ以外の日はもう極力、抑えて、まあ、低脂質で高タンパクな食事を心がけて1500キロカロリー、僕だったら1500キロカロリーに抑えて他の日を過ごしていきます。だからその痩せていけるラインというか、自分が痩せていける摂取カロリーを見つけることですね。で、まあ注意点としては、食べた次の日ってめちゃくちゃお腹すくんで食べやすくなるんですよ、もう一度食べたから。でそこを我慢してちゃんと抑えて、でまた続けていく。で食べる前の日と、まあ、食べた後の日はもうちょっと気持ち的にね、抑え気味でいくといい感じで痩せれます。この食べ方1週間に1回だと、まあ、ちょっと急激すぎるので筋肉量も多分減ると思うんですけど、1週間に1回ぐらい僕食べないとね我慢できないんですよ、まあ、だから、もう1週間に1回食べてやっていくっていうのがいいと思います。僕のやり方です。あ、そうだ、筋トレとか運動は絶対してください。じゃないとまあ筋肉がもうどんどん落ちますから、筋肉が落ちるとやっぱ代謝が落ちるので太りやすい体になってリバウンドをしやすくなるので、なるべく筋トレとかそういうのをやって痩せていった方がいいでしょう。まあそんな感じでこれから毎週ね、食べて飲んでみたいなのを乗していきつつ体重経過とかを乗していこうかなと思います。そんな感じです。本日もご視聴ありがとうございました。チャンネル登録もお願いします。バイバイ。はい、ちょっと体重測るの忘れてたので帰ってきてからですが測ってみたいと思います。 72.8 ですね。まあズボンちょっと重たいの履いてるので 72.4 ということにしておきましょう。はい、今現在のお腹はこんな感じです。もうねタプタプでございます。こことか横とかすごい肉です。まあこれが、どんどんどんな変化になっていくかですね。